ちゃったりするけど、それをもう何も考えずに本当に投げてメンタルを鍛えてほしいです。メンタルを鍛えてほしいと言われておりますが、ちょっと鍛え方をもう少し教えてほしかったですけどあ、こうしたらいいのにとかね。そこまでアドバイスいただきたかったです、中山選手に一言。もうちょっと待てば甘いボールが来るんじゃないかって時に1球目で決めちゃって、なんかそのゴロとかでアウトになることが多かったので、もうちょっとすぐ勝負にするんじゃなくて、もうちょっと粘れるようになったらいいなってファウルとかそういうカットにする練習とかやってるした方がいいんじゃないかなって守備の時にライト守備とかが悪いので、もっと守備上手くなってください。なるほど。練習あるのみですはい、頑張ります。リチャード選手に一言。岡本がメジャー